皆さん、どうもこんにちは。ペリアルです。今回は、ハーレムキャンプの3話のプレミアム版のレビューになります。今回は、前回、ラストで、キャンプメンバーが、実は、全員、自分のクラスの生徒だったと発覚したところから、スタートです。とりあえず、屋上で、キャンプの時のことを問い詰められ、キャンプ部の顧問をすることになります。顧問を生徒が決められるのかという謎も残りますが、そもそも高校でキャンプ部がある時点で謎なので深く突っ込まないようにしましょう。麻雀部よりはまだ現実味がありますが。そして早速部室の掃除をさせられることになります。こいつがキャンプでしたことを考えればかなり軽いジャブだと思います。そして掃除をするおっさんのもとにメンバーの一人の夏希ちゃんが手伝いに来てくれることになります。夏希ちゃんはキャンプの時からおっさんのことが気になっていたようで純粋に手伝ってくれており、いろいろと素直なのですごく可愛いです。ということはこのおっさんはイケメンなのでしょうか。ポリコレだなんだとうるさい世の中ですが、やはりイケメン大正義ということでしょう。ここで夏希ちゃんの回想が入りますが、やはり何度見ても春樹以外はキャンプ向きの服装じゃありません。これもキャンプ初心者であるという伏線ということにしておきましょう。そしてここで掃除といえばよくあるあのシチュエーションに、おっさんが一丁前に照れていますが、1話と2話ですでにゲッソがピークを迎えているので今更感があります。しかしそれに対し対戦の申し込みをしてくる夏希ちゃん、バトルの経験値は低いようですがやる気はかなりのレベルです。ここから先はプレミアム版のシーンのため詳細は伏せますが、感じです。アキちゃんとはまた違った初々しい反応がとても可愛かったです。しかしこのおっさんモテすぎてて羨ましいな。そしてバトルの最中他のメンバーが部室に入ってきますが、こちらもお決まりで何事もなかったかのように振る舞って今週は終了です。今のところ癖のあるメンバー揃いの中純粋に好意を持ってくれている夏希ちゃんが今のところ一押しです。そんな夏希ちゃんの魅力があふれる今回、ぜひプレミアム版のご視聴をおすすめします。そして次回はようやくキャンプ会のようです。タイトル通りの展開になるにはまだ早いと思いますので、休憩会かまだ出番のないトウコちゃんの会になると予想されます。個人的に僧侶枠で休憩会はいろいろとなえるので、ぜひフルスロットルで進んでほしいと思います。今回の動画は以上になります。こちらのチャンネルでは、面白かった、漫画やアニメ、ゲーム関係のレビューや感想などを動画にしています。よろしければ、チャンネル登録、ベルの通知マークや高評価、よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。また、次の動画でお会いいたしましょう。